こんにちは、すちのこです。さあ今日はね、前回言ったように上に進んでみようかなと思います。なんかねこっちの方が僕のテンションが上がります。ボスと戦えるんでね、ちょっと行きましょう。早速、ランクはね難しいで生かしてください。難しいの、激ムズの方ねまたね次回ちゃんとやろうと思います。さあ竜王の音楽はもう忘れてしまったな。これはキースドラゴンか、なんだっけ。おゆっくり、なんかあれですよね、なんだったっけな、雨雲の杖と何かを融合させて橋を架けるんですね。あ、出ましたね竜王が。一人旅だからね、結構会心の痛恨の一撃とかあったっけ、あの頃。あ、やっつけちゃいましたね。最初の方にねやばい敵が続くと MP がねなくなって、あの竜王を倒すまでね行かないっていうのはよくありましたね。で何度も行っちゃ戻ってってしたような気がする。ああ早くなって、で竜王に聞かれるんですよね、世界の半分をお前にやるから一緒にこう世界を征服しないかみたいな。あれはいに答えたらなんかそこで本当に終わるらしいですね。僕は一回もねやろうと思ってもあそこまで行くとめんどくさくてもったいない感じがしてね、そっちはいにしたことないんです。さあメタルチャンスになっちゃった。メタルスライムっていたっけ。スライムベスとかはいましたよね。そうそう、ゴーレムだったっけ、なんかゴールドマンかなんかでお金稼げるよね確かね。はい、竜王倒しましたね。変身後は出なかったんじゃないかな。3333、キースドラゴン、さっきのやつかな、キースドラゴン。モンスター500匹撃破。さあ上も、お、解除されるね。やっぱり行っちゃいましょう、どんどん上に。キースドラゴンと竜王討伐しました。さあメタル系モンスター一種の解放、どういうことだ。ちょっといまいちまだ意味が分かってないです。さあこっち行きましょう。難しいで行きます。洞窟はやっぱあのドラゴンがいる洞窟が有名ですよね。毒の沼があって、で昔のドラクエはあの松明がないと真っ暗でね全然分かんないんですよ。あれうまく作ってましたね。すごい不安になりますよ、やっぱ視界が全く見えないっていうのは。そうそうそう、この音楽がまたいいんだ、あの不安を煽るような。洞窟といえばね僕は明治を思い出しますね。明だね、あの気持ち悪い子は足が山ほどあるような洞窟にねいそうな虫みたいな、あれすごく思い出にありますよ。おお、なんかスピードが速くなったりすると手元が狂いますね。これゴーレムが守ってる町あたりがねいまいちこう思い出がね薄い、あそこら辺になるとなんか思い出が薄くなりますね。
最初の方はよう覚えてるんだけど。最後の方もしっかり覚えてますね。リムルダークだったっけ、なんかそんな名前だったような気がする。あれ街の外にね鍵屋があるんですよね、あれね。ああいうの結構最初の頃にしてはすごくうまく作ってるなと思います。どこかわかんないっていう話聞いてば、なんかね鍵屋があるっていうのはわかるけど、友達とねああいうのどこにあるんだろうっていうのがやっぱ楽しかったですよね。みんなやってましたもんねドラクエって言ったら。なまあワンの発売の頃は僕全然いなかったですけど、ドラクエとかね FF は友達みんなでね、ここどうなったあそこどうなったとか言ってみんながやってましたからね。やっぱはいフルコンボできました。パトリシア、さあ上が解除されましたね。さあ一番上は何でしょう。お、これまた竜王だね。変身後竜王でしょう。もうやっぱここ1からねドラクエといえば変身、そんな感じですよね。変身しないのはゾーマぐらいじゃないかな。おお。あーいたいた、ベギラマ使うんだよねこれね。ダリホーとか使われたら大変だったり、一人だから。あ来ましたね竜王が。ちょっと可愛いな、でも倒せるかな。倒しちゃいましたね。王座の後ろにね階段があるの、なんか初見じゃ絶対気づかないよねああいうのね。レベルも確かね、なんだっけ25か50どっちかですよね。でもうカウントしちゃうんでレベル上げようとしても上がんないんですよね。そんなにレベルマックスまで上げても強くならないんですよ。確かそのレベルマックスにやるのは呪文がありましたね、なんかね最初からレベルマックスみたいなずるい呪文がありました。はいフルコンボで、ね、クリアできました。賢者の聖水、リズポも獲得です。メタル系モンスター100匹、はい、これで1クリアしたのかな、全部やりました。お、新しい楽曲フィナーレ、
フィナーレがね、プレイできるようになりました。悟りは特別な職業に転職するときに使える。なるほど。竜王の石板のかけら、同じモンスター魔物の石板かけらを9個集めて完成させよう。おいおいすれ違い通信は僕は基本的にね DS 外に持ってかないんで、すれ違い通信できないよ。すれ違い通信で大きいあれはやめてほしかった。さあ、じゃあ次回はねドラクエ2をこう縦にやっていこうと思います。よかったらね続けてみてください。それじゃあ土の子でした。